女子48党大津彩花の党首に座り大作戦。NHK 党の立花孝志党首は3月8日、党首を辞任する意向を表明した。ガーシー参院議員が参院本会議に登院せず陳謝を行わなかった責任を取るためである。同時に政党名を政治家女子48党に変更し、新党首に大津彩花氏を指名。立花自身は党の事務局長となり、資金管理をすることに。3月15日、参議院はガーシー議員の除名処分を決定。1位のガーシーが除名となると、2位が繰り上げ当選で参議院になる。立花はガーシーの後任として4位の斉藤議員にしたかった。2位の山本太郎と3位の黒川敦彦に党からお金を出して降りてもらうことにした。斉藤健一郎は家門から見込まれた男で将来有望だった。11億借金があるけど頑張ろう。じゃあ早速、私たちお金がないのでパーティーやります。選挙にお金かかるんです。党からお金もらえないので稼がないといけないんです。公私り10万円、武器で叩くと1万円。おいおい、じゃあ嘘つけ。党からお金は出てる、詐欺だろ。政治資金パーティーはまあいいよ。お願いが通る政治資金にちゃうと非課税なんだから脱税になる。そういう汚い儲け方はダメ。やりたいなら普通のパーティーにしてちゃんと税金払って個人の政治資金として計上しなさい。しかし2人は立花の意見を無視。黒川が党首の翼の党で政治資金パーティーとして開催。しかもそれを政治家女子48党の YouTube で党首大津彩花と幹事長黒川敦彦として公開した。国民に誤認を与えるお金の集め方を押し出したのである。つまり黒川は私利私欲のために政治家女子48党を利用したのである。お金払えば政治家女子48党の党首で SM プレイできますよ。そしてお金は翼の党でもらいます。詐欺罪とか脱税になる。これに怒ったのは債権者である。なんじゃいあのエロ党首は。立花さん、貸した金返してください。大津党首、あのね、債権者の皆さんがお金を貸してくださるのはなんでだと思う。私たちの政治理念に同調してくれているからだよ。我々には借りたお金を返すだけじゃなく理念に沿った政治活動が求められる。それがリスクを取ってお金を貸してくださる債権者の方たちへの誠意な。債権者に感謝して行動して応えるのが政治に携わる者の務めなの。ひいては国民のためなの。当主は私を腰折らないでくださいます。 SM 調教されたけりゃ中本店長っていうドレスのアニメクリエイターがいるから個人的に調教してもらいなさい。前彼の X ブロックしたの、変顔を書かれたからって。かわいそうに。彼は利権に厳しく女体に優しくがモットーの究極の愛の戦士だぞ。松本や長渕のようなと違って強引なのに優しい愛の押し置きで女性のリピーター続出と巷でもっぱら評判の男だぞ。さらに黒川君、ホールセンターには1日1000件以上連絡が来て君は手伝わないのか。そんなの知るかい。俺も仕事じゃないしボランティアにやらせとけ。それより役員報酬130万円払ってくれるんだ。借金が1億あるから俺の口座はまずい。翼の党の口座に入れてくれ。その時立花は黒川の危険性を痛感し、黒川は自分の政治団体にお金を入れることにより借金を踏み倒す気だ。ちなみに政治団体とは日本の政治についてピーチクパーチク文句を言う団体のこと。届け出さえ出せば誰でも作れ。そして政治団体が以下2つの条件を満たすと国政政党に格上げされる。黒川は政治団体翼の党の党首と同時に国政政党政治家女子48党の幹事長でもあった。国政政党になると政党助成金が国から支給され、政党助成金は所属国会議員数と得票総数に応じて決まる。つまり党に所属する議員が多いほど金額も多くなる。政治団体と国政政党では扱いに雲泥の差があるの。大津と黒川の YouTube が原因で党のお金が急速に枯渇していった。大津さん、黒川君を切ろう。彼がいると普通の人が投票してくれなくなる。選挙に勝てない。このままでは党が破産する。代表者の変更の書類に印鑑を押してもらえませんか。俺は月給240万円。5年間俺を140万円。大津さんを100万円にするから代表権を俺に戻して、黒川君も130万円やるから党幹事長を降りろ。そんな、僕たちは家族じゃないですか。130万円もらうし、幹事長はやめない。9時間も話したが、両者の溝は埋まる。最終的に黒川も毎月130万円もらうことで幹事長を辞任することを了承。俺も代表はもうやらない。次は斉藤君でいいんちゃう。私も斉藤さんでいいと思います。大津は辞めると何度も発言。斉藤健一郎に代表を渡すことに同意した。条件は書面に残したいです。ところが大津は翌日も印鑑を用意しなかった。2日経っても書類を持ってこない。そうこうしているうちにも債権者は返済を求めてくる。あかん、偉い人間を投資にしてもらった。この子はお金を貸してくれた人たちに責任も誠意もない。運営を差配する者が無能かつノロマだと全体にしわ寄せず、立花が業を煮やしたのは想像に難くない。29日緊急記者会見。投資を一旦私に戻して斉藤健一郎君に譲ればこれからもお金は借りられるし返せるけど、大津さんが投資は無理だけど戻す約束を3日も4日も広めされたら取り付け騒ぎになる。なんで印鑑持ってこない。立花さんに脅されたから投資を降りるって言ったんです。印鑑を用意しなかったのは立花さんが信用できなくて弁護士に相談したかったんです。大津はここでも辞めると発言した。しかしその後も手続きせず何を言うかと思ったら、私は当時何にしてもいいかなって言っただけ。印鑑ついてないから向こうだ。話が違うだろ、どこまで揉めんねん。立花が緻密な返済計画を立て、債権者が望む。党首の大津はタコつっぱりする。党員も債権者も誰もが迷惑しているのに、大津による党首の座の偽りは続く。早いとこ党首を降りてほしいと誰もが待ち望む。しかし大津は立花に内緒で行動を起こす。しゃっかり党の財産を猫ばわすべく、理想銀行へ電話。大津彩花の名義で政治家女子48党の口座を作りたい。立花さんと一緒に通帳と印鑑を持って名義変更に起こしください。大津は山中と共に銀行で口座を開設。形式上の代表権を使って別の通帳を作り、名義を変更。通帳なくしちゃいました。印鑑もありません。立花には内緒にしといて。
て。いや、そんなわけにはいきません。明日には連絡します。りそな銀行から立花へ連絡。大津さんがそう言ってますけど。犯罪の匂いを感じた立花は直ちに動いた。凍結依頼を出し、りそな銀行は法務部へ上げる。緊急役員会議で4月6日付で党から大津彩香を除名。3月29日の大津の辞める発言を根拠に、党の代表者を斉藤健一郎に、幹事長を浜田聡に変更。りそな銀行には大津に不正出金をさせないよう求めた。大津ギャンコラ騒ぎだ。強要だと逆ギレついて、マスコミ関係者の前で発言して記事にも。立花は選挙管理委員会に大津を解任し、代表者を斉藤に変更する届出を出した社長。山中豊が裏で大津の秘書として銀行から現金900万円を全額下ろそうとしていると連絡が入る。立花は即警察に連絡。リスナーは直ちに大津の不正な出金を止めた。弁護士を通じて、あんたには代表権がないので財産の処分をしたら犯罪になるとメール。リスナー銀行へは口座残高が900万円を代表権を争っている最中に必要もなく下ろさせたら銀行側も犯罪になる旨を伝え、リスナーは口座を凍結。大津に900万円行くのを阻止した。ところが大津は会見を開き、むちゃくちゃなことを言い出す。前代表の立花社長をしています。弁護士、元検事、公認会計士に集まってもらって、第三者委員会として会計の不正の調査をします。スケルトンにします。だが具体的にどこに不正があったのか調査段階として公表しなかった。立花は直ちに反論。不正なんてありません。大津側は裁判所に仮処分を申した。仮処分というのは裁判で持ち主が決まるまで一旦どっちのものかを決めること。党がどっちのものかわからない以上、銀行は口座をどちらの自由にもさせられない。党員の給料も支払われない状態に。りそな銀行は当面大津と斉藤両方の許可があればお金を出せることにしたが、党職員への給与を払うのに斉藤が合意しても大津はしない。5月10日、3月29日に大津さんが辞任したって立花側が主張してますが、どう思っていますかという質問に対して、総会じゃないから3月29日の私の発言には効力がないと回答。この回答は矛盾している。まず総会でないと辞任できないということはない。そして確かに3月29日は総会ではなく緊急記者会見だった。だが3月8日に大津が党首に就任した時だって総会ではなく緊急記者会見である。3月29日が無効なら3月8日も無効となり、大津は党首ではなかったことになるのだから。同じく5月10日、立花は党総会を開く。大津は欠席。党員による採決を行い、斉藤173票、大津1票で斉藤代表に選出。斉藤の党首は解任できません。選挙で公認を選ぶしかない。あなた選挙で選ばれてないでしょ。それに党員は斉藤君が党首と選挙で認めてるだろ。党首の私の意見も聞かずに解任するなんておかしい。あんた俺の意見聞かずに俺を解任しただろうか。千葉地裁は5月30日、緊急性がないとして大津側の仮処分を却下したことを両者へ報告。本裁判へと突入する。ただし総務省は裁判で正式な党首が決まるまでは大津が党首と、その後6月に豊田弁護士が就任してからはまた主張が変わる。署名を出しないから無効。この主張は法律上間違いである。脱税契約、当事者同士の同意のみで成立する契約。ほとんどの契約は脱税契約。契約の成立には書面などは必要なく、任意の意思表示のみで足りるのである。規約等がない限り法律上は口約束でも契約になるのである。逆に結婚や保証などは様式契約といって同意のみでは成立せず、書類にハンコつく必要がある。不正があるんだったら警察に行け。不法があるんだったら明確に不法って書け。不法の可能性があるなんて逃げの表現を使うな。国民を待たず。こうして政治家女子48とは分裂した。斉藤と大津どちらが党首か裁判で争われることになる。立花は自分の会社と文書通信交通滞在一方事務費から工面して党職員に給料を払っていた。最悪の場合でも債権者に支払い督促で現金を引き出してもらい、再度債権者から現金で借りて現金で党職員に給料を払うことにした。立花の思いをよそに大津はさらなる珍行動を炸裂させる。大津と大川博士と折原なる人物が三者で通話した際、折原は立花のスポンサーからお金を払って大津を殺すようになるだと発言。黒川と大津は折原のデマを一方的に信じて YouTube で公開。大津がいたらお金を動かせないから、立花さんのスポンサーが折原を雇って大津さんを殺してこいと言った。彩香とっても怖い。折原という人物は大川博士と仲が良く、明らかなデマだった。その大川博士も大津側から離脱、あれこれ言われるのに嫌気がさしたらしい。立花の反社から金を借りたんだ。そうだ、そうに違いない。そうであるべきなんだ。黒川は自身に1億の債務があるにもかかわらず、他人の債務について追及するというデタラメなやり口で稼いでいた。黒川は立花が反社から7000万円借りた書類を偽造。6月9日、立花の家で凱旋活動。立花は反社から金を借りて、彼は間もなく逮捕されます。マンション住民や通行人に拡散。立花さんに凱旋活動、彩香わかんない。でもまあ立花の困る顔が見たい。やっちゃい。黒川は続いて6月16日、紙面で大津を非難した青汁王子こと三崎歌氏の自宅で凱旋活動。何に参りました。かしこみかしこみ。覚醒器で歌うなど近所迷惑な行為を受け、三崎は大津に辞めさせるよう連絡するが、知ったこっちゃねえよ。立花と口論になる。反社から金借りてるよね。ありてないよ。証拠持ってます。持ってるなら見せて。見せたら上に手回すな。見せなきゃ証拠にならんだろう。ねえ、面白くないからこれ以上しょうがない。最終的には逃げ出す始末。立花のやってきた経緯には犯人や横領の可能性がある。当の大津も立花の不正をたくさん主張し続けているが、全く根拠に乏しいものばかりである。例えば大津側は立花隆一人放送局株式会社に党からお金を貸していること、また立花個人に 3.3 億円貸していることを不正だと主張。実はこれは会社法と混同しているので、例えば立花が A 社と B 社の社長だったと、 A 社から B 社へ不当にお金を流すと A 社が不利益を受ける。これは背任になるので、なぜなら会社の持ち主は株主だから。 A 社の株主に不当に損害を出し B 社に儲けさせたことになる。だがこれは政党には関係ない。政党助成法4条で政党のお金の使
い方には自由が与えられている。貸付には何の問題もないので、大津は自分に理解できないことは不正だと言い張るらしい。箸にも棒にもかからない。完全に不起訴だった。お前過激なやり口に便乗しては不利益になると踏んだためか、大津は黒川を解任。9月21日付で立花は裁判所に党に対する民事再生を申し立て、民事再生とは経営状態が悪化している企業を改善し業績を回復させる法的手段。目的は2つあった。1つは大津が勝手に党を解散できなくさせるため、もう1つは一部の債権者にのみ返済が優先されないようにするためである。10月16日立花は裁判の過程で驚愕の事実を知る。貸付金ではなく寄付である可能性が、借用書は偽造されている、資金の動きは利益相反になっている、綾川は立花から誘発されて困惑させられたの、借りたお金なのにもらったお金であるかもと主張しだした。明らかに裁判を引き延ばし始めたのである。なぜなら大津は6月28日付でりそな銀行に裁判をしていた。大津側からりそな銀行へ訴えの内容、預金払い戻しとして1160万円を払えと請求していたのだ。1160万円出せ、預金を引き出して隠しちまえばいい。お金じゃないんじゃないのかよ。つまり大津は債権者や党の費用に持っていかれる前に銀行から金を引き出して猫ばわしちまおうという魂胆だ。そのために党の債権に対する裁判を引き延ばして銀行から払い戻しされる裁判を先に決心させるつもりだ。党の不正を暴くと言っていた張本人が裏で党の金を踏んだくる気だったのだ。11月6日、大津は当面をみんなで作る党に変更。大津側から立花の不正を調査した結果が、会計不正等に関する調査、中間報告書として裁判所に提出され、会計不正等内部調査委員会が12月28日付で作成したとのこと。弁護士、元検事、公認会計士に集まってもらって、第三者委員会として会計の不正の調査をします。スケルトンにします。言ってたよね。これ誰が調査したの？言えません。匿名にします。大津さんも入ってるの？入ってます。他は誰が調査したの？言えません。匿名にします。どこがスケルトンやね。第三者委員会なのに匿名。しかも大津が入っている。大津側に有利な調査報告だった。年が明けるなり、大津は浜田斉藤両議員に書面を送る。登記簿上は大津が党首で下に議員がいる。2名が党に在籍していないと政党助成金が受け取れない。民事再生で債権者に政党助成金から弁済する予定なので必ず在籍しておろという内容だった。浜田はいち早く民族党から離党を表明する。理由は大津の政党助成金の使い道が不透明であり、浜田の名を使って犯罪に使用する可能性があったからだ。だが斉藤はまだ粘っていた。大津さん、私に代表権を譲ってください。党の借金は僕が返済します。やです、私が作った借金じゃないの。大津としては斉藤には残ってほしいが、党首は自分でやると言って聞かない。大津さんが作った借金じゃないなら政党助成金だって大津さんのものじゃない。斉藤は債権者のため党残留に9つの条件を出すつもりでいたが、通用いたしません。勝手にエスケープする始末。しかしその裏ではりそな銀行から預金を引き下ろせない大津は政府に手続きをして別の銀行に政党助成金を振り込むようにした。こういう時だけ俊敏に動くの。そんな見えはる立花、どうだろう、全部私のもんじゃ。来年の政党助成金も全部踏んだくっちゃってね。ガッとガッとこれには浜田も斉藤も呆れた。浜田はもともと呆れていたが、斉藤も呆れた。斉藤は党の分裂後も両方に所属する形で判決を待っていた。願わくば大津自ら党代表を譲ってほしいと考えていた。しかしこの件以来、大津側への在籍をやめた。そして政党助成金であるが、今年の政党助成金 3.3 億は受け取りません。今受け取ると大津の口座に入ってしまう。国民の税金を大津に私物化させるわけにはいかない。判断に迷った時は、より大きな集団の利益を優先することだ。自分よりも仲間たち、仲間たちよりも社会全体。そうすれば判断を間違うことはないだろう。アルフレッド・アドラー。大津に国民の税金を私物化させないため、債権者からの反発を確保しながらも、立花は政党助成金を受け取らなかった。債権者に報いたい自分の気持ちより、国民全体への奉仕を優先させたのである。大津は19日付で浜田と斉藤を除名。これにより民族党は議員がいなくなり、国政政党からただの政治団体に格下げされることになる。さらに立花は裁判所に申し立てて民族党を破産させる行動に出る。2023年末には債権者に利息を払わないといけなかったが払わなかった。党には 3.3 億の原資があるのに不当たりを出していた。代表権を譲らないからだって言ってるでしょ。一審の判決では大津に代表権が認められるものの、負債総額約11億円で破産手続きの開始が決定。民族党の財産は破産管財人の管理下に置かれ、破産管財人とはその名の通り破産した人の財産を管理する人である。裁判所から指定された弁護士はその任に、破産管財人は管理処分権を持ち破産事件を処理して、破産管財人の裁量権は非常に強い。要は身ぐるみ剥がされるということである。場合によっては大津自身が党の負債11億を抱えることになる。この破産状況で大津が債権者へ返済をせずにお金を隠したら詐欺破産罪、懲役10年である。お前が理不尽なまかり通って戦い。大津は抗告するも、東京高等裁判所は大津側の抗告を棄却。もはやスケルトンにされるのは大津の方である。みんなで彩香のこといじめるのね。かわいそうな彩香。でもいいもん。だって彩香は儲ければ何でもいいもん。関係者や店員の迷惑なんて知ったことないもん。みんな私に注目して。マスコミの皆さん、彩香はここよ。結論、選挙に行こう。
奥さん方、投票権を捨てるってことは子供が将来地獄に落ちても構いませんって書類にサインしたってことですよ。投票なんてコンビニでお茶買う程度の労力、投票サボって他人に政治を丸投げして自分だけ楽して幸せになろうって甘酸っぱいこと考えてるから政治家がお前らを殺しに来てる。文句があるならかかってきなさい。全員まとめて不倫、路上、カーセックスじゃ。最後に美味しいとこ持ってったの。チャンネル登録しとけ、豚ども。